ちょっと、うん、そう。で、ちょっと買い物とか、その、なんて言ったかな、普通のお買い物とか、そのランチのカフェとかに行くのとちょっと違うんだよね。だけど、まあ、その、だけどそれでもさ、その、普通に来ようとした人がさ、あそこ曲がれってカーナビが言うときにね、あの、こう回ってきてくださいって誘導しとったら、親切よね。親切な誘導看板にはなるけん、ちょっと一応そんなの看板は作ってもらって、こう、あれって言うんでね。で、どうかしたら、その、検索春町をもうちょっと大きくしておけばさ、まだ暇ない。ちょうど渋滞でマットジャストとかやったらね。向こう側はね、奥マット県だったらあっちやろね。うん、月々いくらとか言って、それから一年に一度お礼みたいな感じで、やっぱり、押せないからね。そんな、ビールでちょっと、看板出させてもらっとうけん、あれとかいうぐらいの程度じゃなくて、やっぱ壁一面ば使わせてもらうって言ったら、やっぱちょっともうちょっと違うよね。うんうん、このホルダーってさ、おしゃれよおしゃれよばってさ、いざなんか取れた時どっかで取ったら、はぁってなるから、だからね、こうちょっとなんか心配ですよね。まあ一応エルメスのホルダーは安かったらいつもこう、あの市場から引っ張ってくるようにしてっちゃう。ありましたね。うん。一番最初見た時、バーキンでこう下の写真があって、あれなんかやなと思ったらさ、そのグローブホルダーやっちゃうもん。はぁって思うんだけどね。やっぱあれね、こうやって、ここ自体も飾りになっとったら、やっぱちょっと表情が違うよね。あ、コットパール。軽くていいですよね、でも。なるほど。コットンパールなのにいい値段ですね。いや、だってこれ、あれやん。これ高いもん。パーツがなんか、あの、結構高級品ばっかりやろうが、ここに出てくるの。通販生活のカタログハウス、うん、そうそうそうのやつや、あのここに紹介されるのって悪くはないけどお値段はいい。たけしさんいい絵描きますね。おお、ビートたけしだそうですよ。なんか才能はあれやね。東が美味しいか。あ、アクセサリーパーツがこだわってデザイナーに。せちってさ、こんな感じやね。なんかこう、ああ、もうこじんまりと、ね、二人暮らしようみたいな。この金額考えるね。あ、三人よですか。うん、三人よ。でもまあまあまあ、そう悪くはないけど、この金額考えるね。でもこれ届くときは全部あのシンクパックなんでしょ、うん、盛り付けを自分でしなきゃいけないんですね。それやったらやっぱデパ地下で買って予約してバッと持って帰ってきた方がいいか。あれしたことないんですよ、ね。いやそうね、急に帰ってくるけんちってね、妹がね、はい、こっち側であれ取り出せるんとかって、はい、あれしたらもう追い待つのはすぐ売り切れやったらしてこっちで、はい、だけ仕方ないけん、そのなんか今回仕方ないけんって言い方あれやけど、名古屋風の分はあれそうだけど、マジがこいっちゃやっぱり。あ
たら、今な桜田がね、やっぱ名古屋やねとか言ってからさ。すごいな。でもさ、ウッキーが名古屋出身やけどさ、あんまりそれ言われるわけだ、私からしたら。主人様です。そうそうそう、あっちは、あっちは名古屋やけどさ。あ、そうなんだ、ね。でもやっぱこう、比べたらさ、やっぱほら、でも、うん、ね、ソウルフードやけん、やっぱりあっちのお味噌汁とか飲んだらやっぱホッとするやろとか言ってから、うん、私言うんやけど、だから妹、あ、金田って、あ、金田桜がさ、やっぱ名古屋やけん味が濃いとかさ。たまたまだけどね。まあでも、あの、悪気があって言うんじゃないか、そのまま思った通りは言うんじゃけどね。こっち。うん、やっぱ、まあ、でもまあ、その、なんかな、特にこういうのやったら、日持ちするようにということで、昔ながらの濃い味付けをしてやるところをたまたま頼んだっちゃろうって。だけど、なんか結構こんな風な感じやったらしいじゃんね。でも俺ね、味見しなくて頼むとさ、やっぱ。で、まあ酒の魚にはいっちゃろうけどね、その、おつまみとしてね。いや、僕ほら、何万もしてよ。外したらやっぱ結構厳しいよね。はい。ね、まあ、だからなんか、ちょっと、あの、デパ地下のお惣菜コーナーで好きなのだけ買ってきてさ、並べた方がよくない？まだ。ね、で、お雑煮だけは自分自身を作るみたい。だけど、ちょっと日本は作るよね。こんな金額までいらんもん。ちょっと用意しとくのに。だけど、お夏のさ、食べ損ねたい。で、前頼みよったのは、あの、南署の萩原さんで頼んで、あの、あ母がもわざわざあれしょ、妹じゃ帰ってくるって言ったら、美味しかったです、あそこのは。ああ、そこそこそこ、それの、ごめん、あの、あれやったね、ごめん、残り物やったけど、ほんと。いやいや、美味しかったです。と、揚げの風だよね。はい、揚げの風だよ。ああ、やっぱり美味しい。ねえ。そうね。いや、それがさ、新年会みたいなのって、そういうのも頼んで、そこでこうって奥でするのもいいけど、ほら、もうみんな、来とうかなと思って、ほら、お雑煮って。あの、新年会をうちでするやつ。ちょっとよそで食べに行く方があれかなと思ったりしながら、ありがとうございます。ね、萩原は悪くないよね。悪くないところはいいか。萩原はお店に行ってみて。ああ、そうね。萩原にするじゃん。萩原がいい。萩原とか。あのね、ちょうどね、博多の食材を、京都で修行した人がいい感じで、その、いい感じに行こう。うん、お話には聞いてたから。だけどちょうどいい感じだよね、なんか。あの、博多のいい食材が分かっとって、なおかつ、京風にこう、アレンジしてくれておけ。その、私たちにとってはもう一番いいアレンジの仕方やんか。ほら、なんか、博多割烹のロッシャーみたいな感じじゃなくて、女性にちゃんと合わせて、博多の食材もちゃんとこう、あの京風にアレンジしてくださってるっていうのがもう一番ど真ん中やな、こう、女性からすればよ。あんまりこう、あれかなと思って、あの、島桜だとどっちかと焼き肉がいいですって言わない。ちょっと、そうだ、そうだ。ね、どうやろ。楽しみに考えてから、店長に。まあでも、せっかく行くなら、まあ夏もいいけど、秋冬の方が日本食美味しいもんね。ああ、そうですね。秋の魚は絶対食べた方がいいらしいよ、体にも。昨日言うたけど。あの、脂肪酸でしょ？あの、魚の。そう、特に、ね、秋魚は絶対食べた方がいい。ただ、今さ、よくほら、サンマとか刺身で出とうけど、うん、やっぱ、青魚って、あの、やっぱこう、持っとっちゃないなんか。だけど、こう、火通した方が本当はいいみたいだけどね。そうですね。だって、サンマってあんま刺身で食べらんかったよね。よっぽど新鮮じゃないと、北海道から来ますからね。ね、やっぱなんかついちょっとこう一瞬こう火を通してしまいたくなるもんね。味の方がやっぱあれやね。なんか味食べ慣れとうのか知らんけど。うん、食べなきゃいけないですけどね。ああ、セコムはね、やっぱなかなか内容がいいっちゃう。セコムの内容がいい。ね、なんか写真が綺麗。そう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 、ものすごくあれになるよね。こう参考になるよね。参考になるというか、やっぱ。いいですけど、あの、ちょっと撮っときたいなっていう感じ。あるよね。うん。上手上手。写真が上手。あと、あの、会社内容もさ、あの、なかなか。美味しそう。だって、スズランセール、だってあれから生まれ、これから生まれたっちゃう。あ、そうでした、ね。うん。あの、なかなかさ、こう、現代にマッチした、ね、いいところを、こう、押さえてほしいな。でも、一応それに入ってました、これは。
ああ、そうなんですね。ヤドケンさん、ちょっと試してみたいなと思いながら。ちょっと試すっていう金額がないもんよ。だってこれ失敗したらきついやないちょっと。ちょっとなかなか。それやったらなんか。営業の方食べたことがあるんじゃないですか。ないないない。そんなこと、いや、そんなことないで。そんなないないって勝手にし決めつけとおうことじゃちょっと間違い。来月はもう福岡マラソンがありますね。福岡マラソンとのあっち側になったやつ、あの、はい、糸島の方に、はい、二条町が、はい、ですね。もうこれこっち側取らんなのね。ねえ。あれに移るがために電柱広告をきれいにしたのに。あ、市民マラソンの方です。あ、市民マラソン。いや、あの国際マラソンもこっちが走らんようになったって、もう最後やったって去年が。あ、そうなんですね。うん。去年が打ち止めやってた。まあちょっとね。昔は混んでなかったけど、混み出したけんやない道が。わからんけど。どういう理由かわからん。俺、あの、全国区で電柱広告映るやつが美味しかったっちゅうけどね。私が打ちとして見るよ。それってありますよね。うん。で、それ見ながら、あの、かな元気かなと思いよったとか、よう同級生から言われることあったけどさ。もう、しょうがないね、それはね。でもさ、マラソン見ながらさ、電柱広告見ようとか言ったら、絶対その、あれよね、マニアックな見方よね。けどほら、要は、結構街並み見てますよ、でも。でもなんかほら、要はあれやん、ドラマと刑事ドラマとかなんかで街中で撮影とか言ったら、出てくるもんね、必ずね。出てくるっていう感じ。出てくるもんね。だから分かるもんね、あれ、あの辺やね、とか、うん、新宿とかほら、あの、なんていうと、渋谷とかほら、結構、あるやね、たまに、やっぱり、ね。池袋もたまにこう、あそこでこう、朝から撮影とかありよったけどさ。あとほら、なんか、こう森みたいに茂っとってから必ずこう映す代々木のところの道が並木があるっちゃ。あ、そう並木の。そうそう、はい。でもあそこは看板映らんじゃん。映し看板とか映したくない時にあそこで映されるじゃん。なんかちょっとラブロマンスみたいなのとか、なんかこうちょっと、うん、あのなんかなんていうの、遠い日を思うとか、なんかちょっと叙情的なものを映したい時があそこやな。でもほら刑事事件とかなんかこうリアルな人の話をこう映したい時は街中の方がリアリティがあるけどね。必ず映っとんね。あの、なんとか銀座。あと銀座じゃなくて、あの、なんとか銀座。ね。なんとか銀座でいくつかあるけどさ、下町のなんとか銀座みたいなのかな。庶民的ななんとか銀座みたいなとこだったら必ず土屋さんの看板あるもんね。でもなんか猫の看板がいいよね。今度猫にしようか。ペット屋さんと間違えられるね。猫。トラちゃんですか。トラちゃんはもうちょっとなんかしだやかな感じでいい。